い、こんにちは。プレアートエデンのベラちゃんです。ヨヘにお土産買ってきました。これは何だと思う？中に入ってるのはどう思いますか？何が入ってるか皆さん分かってるのかな？これヨヘにちょっとあげたいと思います。多分ヨヘは大好きだと思う。行きましょう。お土産ですよ。おいえい。ヨヘは多分どうどう好き？え、まだ開けないよ。なんで？まだ開かないよ。なんで？お土産です。なんだと思う？ケーキでしょ。ケーキ？ケーキじゃない。パン？パンでもない。あ、キッズって書いてあるんだ。キッズ、キッズ、そうそう、キッズ。俺は5歳児じゃありません。30歳です。30歳のおじさんです。え、だから洋平にお土産あきぴったし、合うと思う。あきダメ、まだあと1個、あと1個チャンスあげるよ。全然何か分かんないけど、ケーキじゃない、パンじゃない、お菓子じゃない、おもちゃじゃない。うん、虫？虫ではない。結構重いよ。重い。オープンします。ベロちゃんからもらったプレゼント、ベロちゃんからもらったプレゼント、オープンします。そのテンションさ、ね、5歳のテンションです。何かな。ダンダン、バカなの？やばくない？なんで？え、どうした？お前、え、どういうこと？そんなにダメなの？捕まるよ、こんなところで。オープンした両辺にぴったし合うと思うんだって。注射針、注射針やります。何か、タッタランタランタラン、注射針がサブにポンと置いてあってさ。何だと思う？これ何、これマスクです。マスクだ。マスク、マスク、マスク、うん、アルコール、アルコール医療キットってこと？これ何、これ？うん、なんかヨードみたい。ヨード？ヨード。何ヨードって？あの、怪我するときに消毒液。うん。何これ？これはさ、太陽が強いときに、あ、ポカリスエットみたいなやつ。うん、痛み止め、喉、喉、喉、痛み止め。コンドーム。コンドームじゃないの？コンドームで。あ、それは風邪、風邪。コンドームでしょ、これは。コンドームじゃないよ。違いました。うん、ガゼの時。ゼロ止め。まだそこ1個しか入ってないじゃん。で、1回しか手ができない。うわ、すごいな。なんで俺にお見合いなの？ヨヘは、ヨボイ人間だよ。はい。だからいつも風邪ひくし、はい、お腹痛いし、壊すし、あ、頭痛いし、怪我する。うん。から、ちょうどいいと思う。まあ、なんか救急セットを俺に持ってきてくれたね。うん。おぉ、これいくらするの大体？115ペソだから。あ、安いじゃん。600、大体600円です。なんでさ、こんな可愛いの？まあ、なんで？まあ、これ1個買ってみて、薬局でこのアオロっていう薬局で売ってるから、セットこれちょうだいっつって、うん、メキシコ人妻ベロちゃんにお土産買ってきてもらったら救急セットでした。まあ、メキシコの救急セットの中でこういうのが入ってますよ。で、日本の救急セット見たことない俺。見たことがない。ちょっと今度開けてみようね、日本のやつもね。うん、私も見たことない。はい。ケーキだと思いました。すいません。残念。まあ、ということで、面白いと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。コメントもよろしくお願いします。アディオス。アディオス、アミゴス。